おはようございます。速稼塾の久保です。安定した社会人になるために社員雇用を求めるというね、社員だったら生活が安定するという発想があります。そして収入の高い男性と結婚すると生活が安定する、この2つの考えって結構似てるんじゃないかなと思うんですよ。何かに寄り添うと、何かの組織に入ると、誰かに頼ると自分の生活を安定させてもらえるって発想ですよね。果たしてこの発想はそんなに安定するんでしょうか。それとももう一つね、そういう発想でいいんでしょうかってことなんですよ。自分の足場を固めるのはあくまでも自分自身なんじゃないかなと思うんですよね。じゃあ安定した社会人、安定した社員になって、それで本当に安定した例ってあるんでしょうか。私はね、社員になればなるほど不安定だと思うんですよ。いや、もっと言ったらね、パラドックスなんですけども、安定したからこそ不安定になると思うんですよね。要するに自分で安定を作る力を他の人に預けてしまうわけですから、その会社が安定してるうちは安定するんですよ。でもその会社に何かことが起きた時って抵抗できずに窓際になるか、リストラされるか、給料が下がるか、ね、そして一気にずっと生活してた計画が崩れるってことになります。で、そこに一緒に住んでる家族いますよね。ああ、社員になって安定したぞ、よし結婚した、家族作ったぞ、40代になった、50代になった、子供も生まれた、家のローンもあるぞ、やった、ハッピーライフだ。会社が不安定になりました、給料下げますとね。で、しまいにはリストラになります。ずっと安定してたんだけども、その安定は誰かによって付託されたものだったので、自分で安定する力がないから一気に不安定になるということですよね。だからね、年収の高い男性を求めるのも、そこまではいいと思うんですよ。例えば年収700万800万っていう男性を見つけました。で、とってもいい人だった、自分のことも好きになってくれた、結婚しました、収入的にはすごく安定しました、そこまではいいんですよ。ただね、その700万800万を作ったその男性の、自分を安定させる力があるかどうかですよね。組織を離れてもやっていける力がある700万800万だったらいいんですけども、その組織にいたからこそ、その組織、会社の商品を使っていたからこそ、その年収が担保されていたとしたら、その会社が傾いたりとかね、その会社に不祥事が起きた、その会社の商品に欠陥があった、リコールがあった瞬間に、その男性はその所得を失うわけなんですよ。その男性には何の責任もありません。真面目に会社に言われた通りに成績を出していった結果、700万とか800万の年収を上げていた。それを見た女性がその人に興味を持って、そして意気投合してね、結婚したと。で、女性は700万800万の年収の男性を結婚したのはいいんだけども、それでもね、自分のことを進化成長させることを忘れずに、いざとなったらね、自分が稼ぐつもりでやっていくならいいんですよ、でもそうではなくて、高い年収の男性と結婚したから自分は3食昼寝好きだとかね、ちょっと家事をやっていけばいいんだみたいなことだとどうかなっていうところですよね。ここまで話してね、この2つの事例を話して何が言いたいかっていうと、自分の人生は自分で作ることが基本と。一人で生きる力を身につけなければ二人で生きていくことはできないということなんですよね。ただ例外はありますよ。先天的に体の不自由な方とか、社会的ないわゆる弱者と言われるね、これ社会的弱者っていうのは、いろんな問題を抱えてね、疾患を抱えて、いわゆる平均値のパフォーマンスをどうやっても出せない方ですね。そういう方は助けてもらう必要はありますし、それこそね、力を合わせて二人で一人、そういう考え方もあるでしょうけども、でもそういう普段特別な例を除いては、大抵の方はね、自力でできる技量を与えられてるはずなんですよ。で、その自力でできる技量に目を向けずに、なるべく誰かの恩恵を受けて楽していきたいなと、片足ケンケンでいきたいなとかね、乗っかっていきたいなとかね、この仕組みに乗っかっていきたいな、そういうふうなことを考えちゃうんですよね。だからそこは違うかなと思いますよね。だからどっかのね、年利で 30% から 40% 儲かる仕組みですよっていうのに乗っかって、その乗っかって、その仕組みがダメになった時にいきなり詐欺扱いするとかね、ネットビジネスの儲かる仕組みですよっつって、それ買ってみてうまくいかなかったら詐欺扱いするとか、この乗っかり精神、乗っかり精神でね、うまくいく目利きがあればいいですよ。乗っかって大丈夫なものを見極める目が。でもそれですらやっぱり自分との戦いですよね。自分が見極めることができるかどうか。
はい、それでね、やっぱり自分が生まれてきて死ぬまで誰にも変わることができない自分自身っていう経営母体を持ってるわけですよね。私でしたら久保哲郎っていう人間を経営してるわけなんですよ。そこには体力の限界もあるし、金銭の限界もあるし、気力の限界もある。それを正確に見極めて、いけるところまで行きながら最高のパフォーマンスを出していく、これが使えるカードを使っていくってことですよね。時には私の使えるカードってのは2とか3ぐらいしかないかもしれません。2とか3しかなくって、どうやってエースとかね、ジョーカーとかキングに立ち向かっていくんだってことですけども、2とか3でもね、フルハウスはできるし、4カードはできるわけですよ。それで2ペアは結構できるんですよ。そういうふうな組み合わせを持って、それで勝てる相手、勝てるトラブルに立ち向かっていく、これで、敗北をすることはないわけなんですよね。これをね、ビジネスで例えると、自分よりも能力の低い人に提供していく、サービスを販売していくってことです。これならできるでしょ。例えばね、小学生とか中学生の家庭教師って40代の人だったら大抵誰でもできませんか？できますよね。多分能力的にはできるんですよ。コミュニケーションができるかどうかっていう問題はありますけどね。っていうことは、コミュニケーションを鍛えておけば、そしてそういった年代の人とつながるようなね、ことを続けていけば、信頼関係を保っていけば、まあ、小学校、中学校の、数学とか、算数とか数学とかね、国語とか漢字とか教えることができるわけですよ。で、それをビジネスって言うんですよね。じゃあこれからネットビジネスを始めます。この前ね、YouTube のコメントを書く方法が分かりませんとか、チャンネル登録が分かりませんっていう風なお問い合わせが別々の方から私に入ったんですよ。まあですんで、その瞬間私はね、それ用の動画作りますよね。まあ再生数上がったかどうか分かりませんけども、作ってあげたことでその方は非常に喜んでました。ここまでしてくれるんですねみたいなね。いや、でも私が作んなくても検索すれば山ほど出てきますよ。でもそういう発想がない方に、はい作りましたってやると、むちゃくちゃ喜ぶわけですよね。だから、そういうことを繰り返していって、信頼関係を作っていって、じゃあこういうちょっと難しいものがあるんですけどどうでしょうかって時には、じゃあ例えば有料でね、解決方法を動画で撮ってあげたらもっと喜ぶみたいなね。お金を払っただけでここまでやってくれるんですかになるんですよ。ね、多くの人の発想っていうのは、そんなことにお金取るんですかって、ね、取るんですかですよ。じゃあタダでやったとして、私の人生の時間をあなたは取るんですかってことになりますよね。でも反面ね、お金を払っただけでここまでやってくれるんですか、なんか内容意味は一緒なんですよ。そんなことやるのにお金取るんですか、お金払うだけでそこまでやっていただけるんですか、同じなんですよ。これをどう捉えるかってことになってきますよね。はい、それでね、今日は10月3日ですね。ちょっとここからはね、私の個人的な話になります。明日からね、島根の方に行ってまいります。2泊3日ほどで島根の方に、まあ、視察の方へ、ね、行ってきます。ちょっとね、今回はね、一戸建てみたいな高級旅館に泊まってくるんですけども、だから完全プライベートですよね。そこでしっかりと過ごしてこようと思うんですけども、なんかね、1万坪ぐらいあるところなんですよね。敷地面積1万坪だから、その1万坪の庭で観光ができて、もうそこから施設から出る必要がないみたいなね私のね、理想とする過ごし方です。どっかに泊まりに行って、で改めてどっかに出かけるいうような観光ではなくてね、その宿に着いたら宿の中が楽しいみたいなね、大江戸温泉みたいなもんですけどね。で、その中から私がね、どんなものを見つけるか、自分自身楽しみだなと思っております。で、この旅行の計画っていうのは、GoTo トラベルキャンペーン、GoTo イートキャンペーンが入ってますんで、非常にね、リーズナブルにできるかなっていうところですね。ね、やっぱ自分ってものを経営してると、最も最適なルートってのこれがね、見つかるんですよ。でも会社の指示待ち、旦那さんの指示待ち、もしくは奥さんの指示待ちしてると、自分で考えることとか、不安定な社会の中で自分を安定させる、そういったメソッドってのはなかなか育たないんじゃないかなと思います。まあ、そういう意味で言えばね、私はまあ今正社員なわけですよ。でもなんで正社員かっていうと、自分で作った会社に自分で入社したから、それは正社員ですよね。で、雇用保険とかね、厚生年金もかけてます。自分で作った会社の制度で自分にかけてるんですよ。しかも自分一人の会社です。これが一番いいんじゃないですかね。吉谷さんが言われたように、自分がやらなければ何も起きない。でもそれって当たり前のことですよね。会社に行ったら、ただ出勤して仕事してるふりすれば給料が入るっていうのは、これをね、給料泥棒って言うんですよ。社会の害です、ね、会社の害でもあります。こういう人はいらないんですよ。そういう人は
会社ではないところで自分の力量を発揮すればいいと思うんですよね。もちろんね、昔ながらに会社に入りながら仕事は全然ダメだけどね、だけど宴会部長をやるとかね、人と人とをつなげるのが上手とか、トラブルを取り持つのが得意とかね、こういうふうな釣りバカミシンみたいな生き方もできますよ、ね、コミュニケーションに長けていると別にね、営業的には能力的にはセンスがなくても会社の中で十分尊重されて生き残ることができます。あなたはどんなタイプですか？成績を上げる方ですか？それとも成績は上がらないんだけども人間関係ものすごく円滑にね、さばいて会社を潤滑に回せる人なんでしょうか？どんなことがその会社に提供できるでしょうか？その提供をもって会社からの恩恵を受けたいと思うならバーター取引ですけども、まあよくわかんないけども入社面接通ったし、ね、口八丁手八丁で面接官騙せたし、会社入ったぞ、よーし安定だ楽だでいいんでしょうか？もちろんその会社が安定してる間はいいですけども、あなたのような社員が入れば入るほどその会社は倒産に向かいますね。え、吉谷さん、こういうからくりですよね。能力の低い人が楽をすればするほど社長がきつくなって人をね雇うのはバカバカしくなる。それが今の現状です。あらゆる会社でリストラが起きてるのは人を雇ったらね本当にめんどくさいんですよ。バカなことばっかりやってるんですよ。意味のないことばっかりやるんですよ。で、一人前の口聞いたりね、どっかから持ってきた法律的な知識聞きかじったやつを持ってきてね、会社を脅すんですよ、ね、入れてもらったんだったらそれなりのことをしてもらいたいと。私はね、自分の会社には従業員いませんけども、本当に世の中の、ね、経営者さん気の毒だなと思っていますね。もちろん社員に支えられてっていう会社もありますけどもね、その辺はね、やっぱり社員が会社を盛り立てていくとかね、社員が会社を食わせてやる、自分のおかげでこの会社が持っているってものを気持ちだけではなくて実質的なものとしてね、表現できなければいけないのかなと思いますよね、世の社長さん、AI が入ってきたら楽になりますよ。 AI は人間みたいに文句言いませんしね、労働基準法いらないですよね。深夜も働いてくれます。必要なのは電源だけです。人間よりも機械が優秀になる時代がやってきてしまいました。かくいう私もね、パソコンの能力が高いおかげで人を雇わずにこうやって隠居暮らしできています。パソコンがなければ私は隠居は無理です。ということで、もうね、足音聞こえてきませんか？人に頼る時代ではなくて無機質、生命のないもの、疑似生命と言ってもいいですね。コンピューターとかインターネットの仕組みに頼る時代になってきた時、人間の居場所ってのはどこにあるんでしょうか？私はね、人間の居場所はレジャーにあると思っておりますけどね。では、いってらっしゃい。